ただいま参上。お頭、俺様たちに命令とは何でござるじ？ボンジュールハム太郎くん。ビリーキャン。Ich will abends die Tournament spielen! Los! Starte das verdammte Spiel!クーって呼んでもいいよ。あ、空でもいいけど。私とアリスは小さい頃からずっと一緒。遅れてきたジュエルペット、ローサです。そういえばチュドワンの時に何か外に飛び出していったものがキラキラしてて、あれジュエルボックスですね。参ったでごじゃるに。私もう疲れたでしょ。Oh, der Tauer ins Geschichte.